当時の創価学会の実情と方々路線について日達上人芸家のお言葉があります。二千小中国際センターを作るにあたって学会創価学会と二千小中とその真ん中にもう一つの上に二千小中国際センターというものが作るというような趣旨で来られました。私ははっきり断りました。そのために二人は入ってきます。また会席の会計も調べる、その会計を調べている会席の宗教法人でこのその年その年に、税務署へちゃんと会計報告して通しておる。もし、北条さんが言うにはもし調べさせなければ、今日渡すおさらばするという私びっくりしました。こういう根性じゃどうこれはダメだ、これでこのままじゃ話にならない。どこまでももし学会が来なければもうそれは小本堂を作ってもらってありがたい。小本堂はその時の一線教習をしなくても新人する人の集まりによってその機能によってできた建物である。だからもし学会が来なくてこっちが生活が足らない言うならば御本堂はまた御本堂へおしまいして特別な人が来たらばご回答を願う人があったらご回答してもいいという私は覚悟を決めたわけです。